はい、皆さん、こんにちは、こんばんは。つるチャンネルでございます。いかがお過ごしでしょうか、皆さん。さあ、今回はですね、映画、ディズニー映画のですね、ファンタジアについてですね、今日はお話をしていきたいと思います。で、このファンタジアがですね、なんと公開されてから80周年をですね、2020年に迎えたということでですね、でも、いろいろコロナとかがあってですね、この2021年3月26日金曜からですね、このファンタジアが特別公開されるということですね。全国の劇場とか、限られた劇場で、このファンタジアがですね、再公開されるということなんですけども、それに伴ってですね、このファンタジアという、映画をね、今日振り返っていきたいと思いますけど、このファンタジアはですね、1940年11月13日にですね、公開されましたね。これはアメリカで公開されたんですけども、日本はですね、第二次世界大戦中でありましたので、日本で公開されたのは1955年ということになるんですけども、第二次世界大戦が終わってからですね、日本は公開されたんですが、アメリカではですね、1940年にこれもファンタジアがですね、封をね、切られてるということなんですけど、1940年の11月13日にですね、ウォルトさんがですね、それまでで最もこの大掛かりな長編映画、ファンタジアの、プレミアを行ったということなんでございます。で、このなんと劇場がですね、その時はですね、1940年のかな、12年前ですね、ミッキーマウスが蒸気船ウィリーでデビューした場所、ニューヨークのブロードウェイ劇場というところで、元コロニー劇場というところでですね、公開されたということになりますね。で、このファンタジアのね、制作なんですけども、これはですね、1937年にね、実は始まっております。その頃ですね、ディズニーにはですね、中心となる2つのシリーズがあってですね、ミッキーマウスシリーズとシリーシンフォニーシリーズというのが、ありました。で、ミッキーマウスとかアクションとかストーリーが中心だったんですけども、シリーシンフォニーは音楽が中心ということで、そこでですね、ウォルトさんは2つのシリーズが合体して1本の作品になったらどうなるだろうかと考え始めたのが、この1937年からね、スタートしてるわけでありますね。で、その答えがですね、魔法使いの弟子ということなんですけど、この魔法使いの弟子、このファンタジアの映画のですね、途中にミッキーがですね、魔法使いの弟子に扮したミッキーが登場してですね、そういったシーンがあるんですけども、この魔法使いの弟子というのは、もともとはゲーテの歌を元にしたフランス人作曲家ポール・デュカスの交響詩であるということですね。この物語は魔法使いの弟子が師匠の魔法を誤って使って悲惨な結果に終わるという物語なわけなんですけど、このアクションやドラマやコメディの要素にあふれ、ミッキーにぴったりの作品だったということで、ミッキーがね、この魔法使いの弟子を演じることになったんでしょうね、きっとね。で、1937年の終わりにですね、ウォルトがハリウッドのレストランで昼食をとってるとですね、フィラデルフィア交響楽団の指揮者であるレオポルド・ストコフスキーさんがね、近くの席に座っていたということで、ウォルトはですね、その時連れていないストコフスキーさんにですね、声をかけてですね、一緒に食事をしないかと、誘ったということらしいですね。で、ウォルトさんは、ウォルトのね、ディズニーの大ファンだというストコフスキーさんにですね、魔法使いの弟子を元にしたミッキーマウスシリーズの作品を撮る計画をここで打ち明けるということですね。で、ストコフスキーさんは熱心に耳を傾けてですね、指揮をしたいと申してたということなんです。で、1938年ですね、1月9日の深夜からストコフスキーさんの指揮のもと、魔法使いの弟子の録音が始まったということなんですね。3時間後、9分間の美しい音楽が完成して、ただ録音にはですね、数万ドルの費用がかかるとね。このウォルトさん自身も驚いたということですね。で、魔法使いの弟子の制作中から、このストコフスキーさんは短編1本だけではなくて、もっと大掛かりな
副品を取るようにこうウォルトに進めてきたということですね。で、単発の短編アニメーションでは魔法使いの弟子にかかった12万5千ドルの制作費を回収できないのは明らかだったので、そこでロイ・ディズニーさんですね、ウォルトのお兄さんとウォルトさんですね、もっと多くの曲を録音してそれを合体させて大作映画を作ることを決意したということになるんですね。で、それでいよいよファンタジアが完成するということなんですね。なんで、まあ、もともとはこの魔法使いの弟子というものを、まあ、作ろうと思ってたところから、もっといろんな音楽を使って合体させちゃおうと言って、まあ、このファンタジアが誕生したということなんですね。で、このウォルトさんとストコフスキーのね、ディズニーの技術者たちですね、ファンタジアで用いた画期的なマルチトラック音響システム、ファンタサウンドで新しい分野を開拓したということですね。まあ、ファンタジアはこの立体音響ですね、ステレオフォニックを用いた初めての映画というだけでなくて、立体音響を発明した映画でもあるということですね。魔法使いの弟子はカリフォルニアで録音されたんですけども、残りの音楽は歴史あるフィラデルフィア音楽院でストコフスキーが指揮するフィラデルフィア交響楽団によって録音されたということなんですね。このファンタサウンドは9本のマイクと96台のスピーカーを使ってコンサートホールで聴く音を驚くほど本物そっくりに再生することができるということなんですね。だから不運なことに800-5000ドル、8万5千ドルですね、8万5千ドルのファンタサウンドシステムが、備わったですね、映画館はアメリカでたった12カ所しか、まあ、当時はなかったということですね。なのでファンタジア公開直後にヨーロッパで戦争が拡大して世界経済が混乱したので、ステレオ方式は断念せざるを得なかったということですね。ファンタジアはウォルトさんがそれまでに挑んだ中で最も大きな賭けであったということなんですけど、230万ドルの制作費をかけたあまりストーリーのない印象中心の映画で、監督たちが普段はインテリ臭いと避けているクラシック音楽を中心としていたからですということですね。そこで大きな疑問が浮上してきたと、観客たちはこの映画を見に来てくれるだろうかと思ったですね。残念ながら答えはノーだったということでしたね。まあ、ファンタジアのこの初公開での失敗ということは、今日でもその今日でもですね、その原因が取り出されていると。映画史研究家のほとんどは一般的な観客が最初から最後までクラシック音楽の映画に慣れていなかっただけという見方で一致しているということなんですけど、この、まあ、ファンタジアの前にですね、ピノキオとかも公開してたわけなんですけど、ピノキオもそこまで、不穏だったんですね。だから見に入りが少なかったピノキオについてファンタジアの公共的な失敗ということですね。まあ、まあ、あくまで工業的な失敗ということなんですけどね。で、1942年2月26日、ロサンゼルスのビルトワンホテルですね、行われたアカデミー賞授与式ですね。はい、このビルトワンホテルですね、以前の僕の映画でですね、あ、映画じゃないや、動画でですね、このビルトワンホテルの紹介もさせていただいたんですけどもね、そちらも見ていただくとですね、ビルトワンの歴史とどういったホテルかっていうのも分かるので、そちらもちょっとチェックしてもらえると嬉しいんですが、僕が2月に行ったアカデミー賞の前日の人ですね、それからその泊まったホテルのね紹介をしてますので、そこでですね、まあ、伝統的なそのビルトマンホテルでですね、アカデミー賞の授与式でですね、このファンタジアですね、映画制作会社全体の功績に贈られるアービング・ジー・サルバーグ記念賞を受賞したということですね。でファンタジアも2つの特別賞を取ったということ で、1つはレオポールド・ストコフスキーの芸術的な意義に対してと、もう1つはこの立体音響を発明したウォルトに対して賞が贈られたということですね。まあでもファンタジアはまあ工業的には失敗ということでしたけど、まあ誠実な映画でありますとこれウォルトはまあ言ってるんですね。まあ、もちろんですね、ウォルトさんは芸術的にはファンタジアの失敗作だとは思っていなかったですし、ただまあ商業的には大失敗であったということだったんですね。ファンタジアがこう
き入れられなくて、ウォルトさんがひどくがっかりしていたよということなんですけども、まあ、でもここでですね、まあ普通の一般の観客がですね、白雪姫のような作品を望んでいることに、まあ、気づいたんだということですね。ただこのファンタジアのまあ商業的な失敗によってですね、まあ、ウォルトさんがまあ実験的なね、作品作りがね、まあ、できなくなったっていうまあ感じになってしまうんですね。まあ次に商業的な失敗はできなくなっちゃったということですね。まあ、大衆にアピールできる映画を作らなくてはという考えになっていたということなんです。まあこんな感じのファンタジアの制作のね歴史がありますが、こういった点でですね、ファンタジアは素晴らしい作品となっているわけであります。まあ、当時はね、そのクラシック音楽というものがね、まあ、あんまり受け入れられてなくてですね、当時はそんなにあれだったんですけど、まあ、1940年に作られた映画ということで、とてもその時に作られた映画にしては本当に画期的な、このファンタサウンドと言われるですね、ステレオ音声方式ね、一体音響を使ったこの映画と、そのクラシックとそしてアニメーションを融合させた映画作りをしたという点で、とても歴史あるこのファンタジア映画ですね、という映画なんでございます。確かにね、ファンタジア結構長いのでね、クラシック音楽があんまりそんな確かに得意じゃない人はね、確かに眠くなってもしまうような作品なんですけど、まあ、ぜひですね、その魔法使いの弟子ですか、まあ、ミッキーのね、一番メインシーンとかはね、まあ、見てみるといいんじゃないかと思います。それからまあくるみ割り人形とかの音楽もね入ってますしね、まあディズニーの実写の映画でくるみ割り人形とかもね、作成されたりしてますけども、まあ、そういったまあ本当、まあ、原点って言いますかね、そういったものをね感じられる、作品だと思いますので、まあ、ぜひぜひですね、見てみるといいんじゃないかと思います。まあ、これをまあ映画館で、まあ、やっぱ映画館でですね、その立体音響で聴けるっていうのは、とてもね、いいんじゃないかと思います。なかなか家でねそのサウンドをね、作るってことはやっぱり、ね、厳しいと思いますので、これをまあ80周年記念ということでですね、日本のね、映画館で特別公開してくれるということで、これもなかなかなチャンスなんじゃないかなと思います。ということでですね、今回はこのディズニー映画のですね、まあ、ファンタジアについてですね、お話しさせていただきました。いかがでしたでしょうかね、このファンタジアの歴史を知れてですね、またこの映画の面白さ、深み、そういったものが分かるといいんじゃないかなと思います。ということで今回はこんな感じで終わりにしたいと思います。では本日も最後まで聞いていただいてありがとうございました。それではですね、またね次回の動画でお会いいたしましょう。ということで皆さん、バイバーイ、さよなら、ありがとうございました。